こんにちは、ママデイズです。今回はキッチン周りで役立つペットボトルのキャップの活用方法を紹介します。ピーマンの下にキャップを押し込みましょう。ヘタと種がスポット抜けるんです。ごぼうの皮むきをキャップでしていきましょう。薄く皮が抜けてエコになるんです。パスタをキャップ口から取り出しましょう。 80g、 1人前がぴったり取り出せます。このまま保存も OK です。キャップで計量していきましょう。15g、 計量さじの代わりになりました。参考になったらいいねしてお願いいたします。